ましょうか。これは贅沢なシウマイケーキですね。ちょっと。すいません。しちゃったね。おね眠ってました。ちょっと、あれタイが曲がっていたよ。乾杯といきますか。はい。はい。ここでようやく。すいません。大花粉？花粉なのかなこれ。花粉はガンガンに来てるよ。杉ですか？杉